今回は人生初のアジの三枚おろしに挑戦。どうも、脱サラ寿司職人の翔太です。みんなはアジの三枚おろしやったことある？三枚おろしは最も基本的な魚のおろし方と言われていて、この技術をマスターできれば魚料理の幅がぐっと広がるんだって。呪いの王スクナ様ですら三枚におろすと発言していることから、基本を極めることはマジで最強ってこと。ちなみに日本の職人さんが魚をさばいている動画が世界に拡散されているんだけど、海外の反応を見てみると、道理で侍が使っている刀が半端ないわけだ。まさか彼らは侍を引退した人たちなのかという称賛の声が上がってるらしい。アジの他にはサバ、サンマ、ブリとかも三枚おろしにすることができるよ。だけどカレイやヒラメみたいな平べったい魚や、カツオやマグロみたいな大きな魚、ウナギやアナゴみたいな細長い魚は三枚おろしには向いてないんだって。三枚におろしておけば刺身、ムニエル、フライとかいろんな料理に応用ができるから、めちゃくちゃ効率的なさばき方だなって思った。みんなもチャレンジしてみてね。バイバーイ。